は、M1 です。今さっき、自宅に、帰ってきて、ちょっとね、ひげがボーボーになってしまうんですけども、そこのところは、ご了承お願いします。今日ね、何を話したいかと言いますとですね、いろんなことを話したいんですよ。で、今日はですね、テーマはですね、ウォークマンですか、それとも iPod ですかというテーマで、僕は、お送りしたいんですけども、僕はですね、皆さんも知っているかと思うんですけども、iPod を使っております。ちょっと反射すごいんですよ。iPod のウォークマンを使っているかと言いますとですね、もう最初から、僕アップル製品がもともとパソコンの iPod、パソコンの Mac ですし、Apple ですし、これもね、Apple ですし、iPhone も、Apple の製品ですし、あとはね、イヤホン、これもあまり音は良くないらしいですけど、聞こえばいいですっていうね。これは、これはですね、Mac につないで Skype としてもこれ使えるんですよ。なんでだろうね。なんでだろう。なんかね、ちょっと結構絡まっちゃったんですけど、なぜ iPod がいいかと言いますと、製品が好きだからですね。皆さんのご意見本当にお待ちしています。ご意見お待ちしていますばっかり申し訳ないんですけども、そのうちね、面白い動画、例えばね、MWebCOM1 の動画始まる前に MWebCOM1 の動画って感じでね、まだちょっと今ちょっと考えている最中なので、どういう風になるかちょっと楽しみにしていただけると、幸いです。多分ね、これはご意見お待ちしておりますということなんですけども、多分ね、 MWebCOM1 の動画です、どうぞ的なね。どっちがいいんだろうね。MWebCOM1動画っていうね、歌を作っちゃうのもですね、ヒカキンさんが結構最初にね、もう曲を流れてから始まるじゃないですか。それもいいんですけど、そんな暇ないんですよ、なので、それは余計になっちゃうんですけど、首しか映ってないよ。はい、これをね、僕はこれ使っていますということです。